2026年4月28日。その日、一枚の短いお知らせがある事務所から発表されました。急病のため死去。それだけでした。名前も病名も詳しい経緯も何も書かれていなかった。年齢は73歳。そして訃報が正式に世間へ届けられたのは、それから4日後のこと。なぜ4日間も沈黙が続いたのでしょうか。なぜ原因となった病気の名前は今もって一切明かされていないのでしょうか。そして諸島路オシドリフとして知られた2人の間に本当は何があったのでしょうか。今日お話しするのは五十嵐純子さんという一人の女性の物語です。彼女の名前を聞いてすぐにピンとこない方もいるかもしれません。でも夫の名前を聞けばきっと誰もが知っているはずです。俳優で歌手の中村雅俊さん。50年以上にわたって芸能界の第一線で活躍し続けてきた中村雅俊さんの奥様す。五十嵐純子さんです。小に立ち続けた夫と陰で支え続けた妻。スポットライトの下で輝き続けた男と、その光が届かない場所で静かに生きた女。これはその2人の49年間の物語です。そして最後まで聞いていただいたとき、きっと誰もが自分自身の人生について何かを考えずにはいられなくなるはずです。それでは始めましょう。1952年9月20日、埼玉県の浦和市、今のさいたま市に一人の女の子が生まれました。その子の実家は小さな電気店を営む家でした。父も母も毎日朝から晩まで働いていた。店を開けておきささんの対応をして夜遅くまで帳簿をつける。そんな日の繰り返し。子供である彼女がねえ聞いてと声をかけようとしても、両親はいつも忙しそうにしていた。寂しかったと思います。でもその子は泣きませんでした。親に甘えることもしませんでした。代わりにある考え方が小さな心の中に静かに根を張っていったのです。人に迷惑をかけてはいけない。自分のことは自分でやる。相手の立場に立って考える。この3つの言葉が五十嵐純子さんの一生を貫く見えない柱になっていきます。中学を卒業した彼女は東京の川村高等学校に進学します。お嬢様学校として知られる川村高校です。ところがこの学校の合能活動は一切禁止という厳しい校則があった。しかし彼女の美しさはそんな規則を軽と飛び越えてしまいました。1970年、高校在学中に日本ファッションモデルセンターというモデル事務所に合格してしまったのです。選択を迫られ、学校に残るか芸能界に進むか、彼女は迷わず学校を中退し、芸能界の道を選んだ。当時17歳。人生最初の大きな決断でした。デビューしてすぐに彼女の名前は広まりました。五十嵐純という芸名で出演した TBS のバラエティ番組がきっかけで、あっという間に茶の間の人気者になっていった。翌1971年には芸能各紙のグラビアが引っ張りだこになりました。その声たやたいた言葉で言えば、彼女はまさに清純派アイドルの代名詞のような存在でした。どこまでも澄んだ目、かずり気のない笑顔、処女のような透明感、それがイシャラジュンというブランドでした。デビューから間もない頃、一つの7日間が彼女の運命を大きく揺るがしました。高校を中退した直後、まだ芸能界でしっかりした足場ができていない頃のことです。梅宮達夫さんの弟さんに紹介される形で、彼女は銀座の高級クラブ、徳大寺でアルバイトをしました。期間はわずか7日間。たった7日間のことでした。しかしこの7日間がマスコミにバレてしまった。清純派アイドルが銀座のクラブで働いていたというニュースは瞬く間に広まりました。当時のアイドルにとってこういったスキャンダルは、そのままキャリアの終わりを意味するコストも珍しくなかった。実際彼女はこの一件で一度は芸能界を引退に追い込まれています。ただ彼女はここで終わりませんでした。1975年、映画「アカンニ初への出演が彼女の復活の大煙となります。渡辺淳一の小説を原作にしたこの映画で、彼女は自ら出演を数し主役を勝ち取った。そして映画の公開を機に芸名を本名の五十嵐純子に改めました。それはただの名前の変更ではありませんでした。過去の自分と決別し、本物の女優として再出発するという静かな宣言だったのです。そして同じ1975年、彼女の人生を根本から変えることになる出会いが訪れます。指定されドラマ「俺たちの勲章」。そこに彼女はゲスト出演しました。そのドラマには2人の若い俳優が出演していました。1人は松田優作さん、そしてもう1人が中村雅俊さんでした。中村雅俊さんは五十嵐純さんを一目見た瞬間に恋に落ちたといいます。
しかし実はもう一人の主演俳優松田優作さんも、また彼女に目が釘付けになっていた。それが後に形に継がれる三角関係の始まりです。中村雅俊さんと松田優作さんは、それまで仲のいい友人同士でした。しかし、五十嵐千子さんの登場から2人は撮影以外ではほとんど口を聞かなくなってしまった。那須ashika自身が後年のインタビューでこのことを認めています。そして1977年2月1日、中村雅俊さん26回目の誕生日のその日に2人は入籍しました。結婚式の披露宴では、司会を務めていたフリーアナウンサーの鳥栖和夫さんが、生涯忘れられない場面を目撃することになります。スーツ姿の招待客が居並ぶ会場に突然革ジャンを着た男が現れた松田優作さんでした。彼はそのまま徳光さんからマイクを奪い取り、会場全体に向けて叫んだそうです。本当は俺が純子と結婚するはずだったんだ。一瞬にして凍りつきました。本気なのか冗談なのか。誰にもわからなかった。徳光さん本人も後死に半分は本気じゃないかと思ったと話しています。この出来事が本当に松田さんの本音の叫びだったのか、それとも彼らしい劇的なパフォーマンスだったのか、それを確かめる術はもうありません。松田優作さんは1989年に40歳の若さで世を去っています。ところでこの結婚をめぐっては、もう一つ見落とせない事実がありました。五十嵐一子さんは結婚当時すでに妊娠5ヶ月だったのです。当時の芸能界でこれがどき衝撃的なことだったか想像できますでしょうか。人気絶頂の俳優とアイドルのスピード婚、そして授かり婚。サンスポーツは裏切り者雅俊という見出しで報道しました。中村雅俊さんのファンクラブの会員数は婚約発表後、なんと8割も減ったと言われています。それでも2人は自分ちの選択を貫いた。そして1977年7月、長野俊太さんが生まれました。ここから石純子さんのもう一つの人生が始まります。結婚を機に五十嵐純子さんは表舞台から遠ざかっていきます。完全に引退したわけではありませんでした。ただ活動は大幅に絞られ、主軸は家庭へと移っていった。長男の俊太さんに続いて、次女三女四女と子供たちが生まれました。一男三女、4人の子供たち、それに加えて中村雅俊さんの道のお母さんも同居していました。つまり、彼女が切り盛りしていたのは、夫と子供4人と、ギファという6人の愛所帯だったのです。毎朝5時に目が覚める。子供たちのお弁当を作る。洗濯をして掃除をして、2派の食事をして学校の準備を整えて、運動会には自慢の手作りサンドイッチを持参して、そうして仕事に出かけ帰宅してからもまた家事が続く。そしてどれだけ疲れていても夜中に脚本を読んでいても、夫の帰宅の気配を感じた瞬間に、それをさっと隠して台所に立つ。仕事の匂いを消してあげたかったと、彼女は後の手術で語っています。夫が家にいる時ぐらいはゆっくりしてほしい。家ではお父さんでいてほしい。舞台や撮影現場で消耗する夫に少しでも安らぎを与えたい。その気遣いは本物だったと思います。でも同時に、それはある種の消去でもあったのかもしれません。自分の仕事の痕跡を消す。自分のプロとしての顔を消す。女優の五十嵐純子を消して、妻の五十嵐純子だけが残る。彼女は自分自身を少しずつ消していったのです。そしてある時期がやってきました。上の子供たちが学校に上がり、少し子育てが落ち着いてきた頃のことです。周りから見ればようやく一段落というタイミング。しかし彼女の中では全く逆のことが起きていました。朝起き上がれない。鏡を見ても化粧をす気力が湧いてこない。子供たちと話すのがなんとなくしんどい。夫が帰ってきても自然な笑顔が出てこない。笑顔が出てこない。何も感じない。ただ毎日が過ぎていくだけ。今で曰くばは、うつのような状態だったと後になって振り返るように語られています。それがおおよそ1年近く続いた。でも彼女は誰にも言いませんでした。夫にも友人にも家族にも一人として打ち明けることができなかった。私は感情を言葉にするのがそうは苦手です。と彼女はある取材でそう話しています。それは単なる性格の話ではないと私は思います。子供の頃から刷り込まれてきた。人に迷惑をかけてはいけないという覚が助けを求めることすら許さなかったのではないでしょうか。親にしんどいと言えなかった子供が、夫にも辛いと言えない大人になっていた。心の中で叫びたいことがあっても外では笑顔を保つ。それが彼女の生き方でした。名付けるなら完璧な聞き役という生き方です。夫が話す。
彼女は聞く。夫が輝く。彼女は支える。夫が舞台に立つ。彼女は舞台裏を整える。彼女はさらに中村雅俊さんの個人事務所の代表取締役まで務めていました。つまり家の中だけでなく仕事の面でも縁の下の力持ちとして完全に夫を支える立場に徹していたのです。公私ともに彼女の役割は支える側だった。では彼女自身を支える人は誰だったのでしょうか。1988年6年ぶりに女優として表舞台に帰ってきた五十嵐純子さんはドラマ巨子ビンビン物語に出演して大きな話題を呼びます。田原俊彦さんが主演を務めたこの国民的ドラマで彼女の姿を久しぶりに見た視聴者たちは懐かしさと驚きを同時に感じたことでしょう。あの頃と変わらない凛とした美しさ。でも彼女が内側に抱えていたものはあの頃とはまるで違っていた。その後も細々女優活動を続けながら彼女は家庭の軸として回り続けていきました。1999年下の子供が手を離れ始めた頃、彼女はついに長年の夢を実行に移します。渋谷区世田谷にフラワーショップパストーンをオープンしました。パストーンというのはイタリア語で田園風景を意味する言葉です。1階は花と雑貨のショップ、2階はカフェを兼ねたティールーム。彼女自身がカウンターに立ち花を生け、お客さんと向き合う。メニューも彼女が考案し、靴にもこだわりを見せていた。子供の頃からずっと好きだった花。あの頃から抱えていたいつか自分とお花屋さんを培たいという夢が37歳にしてようやく形になったのです。夫の中村雅俊さんもその夢を応援していました。ヒップは時を実す連れてパストーンに顔を出すこともあったといいます。同じ1999年、夫のミュージックビデオ「あわしい人」でなんと13年ぶりに夫婦での共演も果たしました。その映像の中の2人は本当に幸せそうに見えます。でもこの私にスパストーンというお店が単なるビジネスではなかったように思えてなりません。49年近く続く婚姻生活の中で夫の妻でも子供たちの母でも事務所代表でもない、ただ自分自身でいられる唯一の場所。パシトーンはきっと彼女にとってそういう場所だったのだと思います。2004年には GR 銀婚旅行ベストカップル2004に選ばれました。結婚27年目で理想の夫婦として表彰される。外からはそう見えていた。夫は活躍し続け、妻は家を守り、2人は仲睦まじく4人の子供たちも育った。2006年には夫婦でチョコレートの CM にも出演しています。まさにおしどり夫婦の象徴でした。しかし2009年一つの出来事がその穏やかな日常を打ち砕きます。長男の中村俊太さんが大麻取締法違反の疑いで逮捕されたのです。当時31歳、俳優として活動しスターした俊太さんが東京都杉並区の路上で乾燥大麻を所持していたとして現行犯逮捕されました。翌日、父親である中村雅俊さんが記者会見を開き、息子自身の事務所から解雇芸能界からの引退を発表しました。そして五十嵐純子さんはその日カメラの前に立ちました。深く頭を下げながらこう言った。何歳になっても息子は息子です。責任が取れるなら取ってやりたい。49年間でおそらく最もセマの感情が表に出た瞬間だったと思います。そのこととジャに対して世間から批判の声も上がりました。子離れができていない親が守ってどうするという声がネット上に飛び交った。するとその息子との接見禁止が解けても夫婦は息子に会いに行かなかったと言われています。親として反省し自立させるために団長の思いで我慢したのだと芸能関係者は語っています。どれほど会いたかったか、どれほど泣いたか、それは誰にも言わなかったはずです。ただその井戸、イラシスズンコさんの伊佐屋さんへの入れ込みが以前よりも一層深くなったように周囲には見えたといいます。サストーンは彼女の感情の逃げ場でもあったのかもしれません。そして2020年、新型コロナウイルスの感染拡大が日本全体を覆いました。五十嵐樹子さんはその年にフラワーショップパストーンを閉めました。公式な理由は語られていません。コロナ禍の影響で客足が遠のいたこと、そして彼女自身がすでに67歳いう年齢だったことが重なったのだろうと言われています。21年間、彼女がその社所に注ぎ込んできた時間と情熱とエネルギーが静かに幕を閉じました。しかしここで奇妙なことが起きました。パストーンが閉まったのと同じ2020年にコロナ禍で中村雅俊さんのコンサートや撮影も次とストップしてしまった。つまり2人は
人生で初めてただの2人になったのです。結婚してすぐに長男が生まれ以来、ずっと子育てと仕事が続いていた。2人きりで過ごす時間などほとんどなかった。でもコロナがその欠けていた時間を強制的に2人に与えたのです。知人によれば、この時期2人はまるでちょて新婚生活に戻ったみたいだと話していたそうです。料理好きのスタジン純子さんが台所に立ち、夫のために食事を作る、2人で食卓を囲む、好きなお店に出かける、そんな何気ない日常が2人にとっては初めての普通だったのかもしれません。2人の時間が今一番損ストリと彼女は友人にそう話していたとは。笑顔で嬉しそうに。亡くなる2週間前のことでした。2026年4月28日、五十嵐純子さんは急病のため亡くなりました。73歳でした。闘病していたとも聞いていなかったと友人は語っています。2週間前に会った時はいつもと変わらなかった。夫とレストランでデートしてきたと笑顔で話していた。なのに4日後、急病のため死去という短い言葉だけが届いた。病名は明かされていません。今もなお、なぜ病名を公表しないにゃ様な憶測が飛び交ってっています。でも私にはその沈黙が彼女らしいように思えてなりません。生涯感情を言葉にしなかった人。スサスツサパンバ。不満も悲しみも苦しみもすべて胸の奥底に込めて笑顔で前を向き続けた人。その人が最後に残したのもワリャニティモジだけでした。中村雅俊さんはこんなコメントを発表しました。俺の人生最大のラッキーは妻と出会ったことでした。その妻をなすことなど考えたことがなくて、今は現実を受け止めることができません。来年の2027年2月1日は、2人の結婚50周年金婚式のはずでした。真っ赤なセーターを着て真っ赤な車でドライブしようね、と2人でそう約束していたといいます。ソスはソサスマスでした。ここで少し立ち止まってこの物語の輪郭を改めて眺めていきと思います。五十嵐純子さんが生きた時代は、日本の高度経済成長期からバブル崩壊平成令和へと続く激動の時代でした。その時代の日本では夫は外で働き、妻は家を守ることが当たり前とされていました。特に芸能界では人気絶頂の男性スターを結婚後も輝かせ続けるためには、妻が完全に影に回ることが正しい妻の姿とされていた。五十嵐純子さんはその正しい妻を完璧にやり遂げた人です。3つの原則を守り続けた。人に迷惑をかけない。自分のことは自分でやる。相手の立場に立って考える。夫がタスクすれば台本を隠す。夫の会社の代表取締役として事務処理を担う。子供たちのお弁当を毎朝作る。義母との関係も赤目トンと確執と報じられても一生に数してやり過ごす。うつつのような状態になっても誰にも言わない。息子を愛想されて泣き崩れたくなっても、鎌の前では深く頭を下げるだけにとどめる。その一方で、夫の中村雅俊さんはといえば、ドラマ映画コンサート、ラジオバラエティと休む暇もなく、第一線に立ち続けました。年に何百回もの公演をこなし、全国のファンに触れ合いという名曲を届け続けた。光り輝く男と光が届かない場所で支える女。しかし一つ皆さんに考えてほしいことがあります。五十嵐純子さんは本当に不幸だったのでしょうか。私には一概にそうとは言えない気がします。確かに彼女は多くのものを犠牲にしました。自分のキャリア、自分の感情を表現する自由、自分だけの時間。でも同時に彼女は自分の選択としてその道を歩んでいたのだとも思うのです。子供たちの運動会に毎年必ず顔を出した。手作りサンドイッチを持参した。47歳になってようやく夢だった花屋を開いた。コロナ禍で人生で初めてただ夫婦2人でいる時間を味わった。死ぬ2週間前に夫と行きつけのレストランでデートして笑顔で2人の時間が今一番の楽しみと語っていた。それはある種の幸福だったのではないかと私は思います。ただ同時にこう思う自分もいます。彼女がもう少しだけを見せることを通す理由フースレスタレスタ。どうだったでしょうか。あの1年間起き上がれなかった朝のスシリーを誰かに打ち明けられていたら、息子が逮捕されたあの夜、声を上げて泣くことができていたら、私も疲れたと一言だけでも言えていたら、彼女の人生は変わっていたでしょうか。わかりません。でも考えずにはいられないのです。少しは変わりますが、中村雅俊さんという人のことももう少し見てみましょう。彼は宮城県の女川町という漁師町で育ちました。父を早くに亡くし、母一人の手で育てられた。慶應義塾大学を卒業後、文学座の附属演劇研究所に入所し、俳優の道を歩み始めます。
1974年に放送されたドラマ「ワレス青春」でブレイクし、翌地の俺たちの旅で一躍国民的スターとなりました。ふれあいという歌も大ヒットし、俳優と歌手の二足のクソ赤いで何十年も第一線を走り続けた。コンサートの回数も気の遠くなるような数です。全国各地を回り、年間何十公演もこなし、通算での興行回数は信じられないほどの数に上ります。その一方で、家に帰れない夜も数えきれなかったはずです。コンサートツアーで地方を回れば何週間も家を空ける。撮影が入れば深夜まで帰れない。舞台が始まれば毎晩劇場で汗を流す。その家を守り続けたのが五十嵐純子さんでした。中村雅俊さんは折に触れて妻への感謝を言葉にしていました。インタビューで俺の人生最大のラッキー妻と出会ったことだと語ったのは一度や二度ではない。夫婦仲の秘訣を聞かれると特別なことはない。ただ相性がは良いだけと笑って答えていた。その言葉は本音だったと思います。ただ一つ想像してほしいのは、緩和にするコツと二人でいる時間を作ることは別のことだということです。どれだけありがとう言っても隣にいない時間が長ければ長いほど孤独は深まる。五十嵐純子さんが感情を言葉にするのが苦手と語っていたように、中村雅俊さんもまた行動で示すタイプの人だったのかもしれません。コロナ禍に入ってからプレゼントをしたり、一緒に外食に行ったりするようになったというエピソードは、そのことを示唆しているように思えます。二人はお互いに言葉でなく、生き方で愛情を示してきたのかもしれません。それが正しいか正しくないかではなく、それが二人のスタイルだったのでしょう。今この話を聞いてくださっている方の中に、こんな方はいませんか？毎朝、家族の誰よりも早く起きて朝食を用意して、その後で一人でそっと座っている。誰かにありがとうと言われる機会は少ないけれど、自分がやらなければ何も回らないほどよく分かっている。感情を言葉にするのが苦手。誰かに悩みを打ち明けるよりも、黙って自分で処理してしまう。辛いというが、なんとなく申し訳ない気がする。もしそんな沙汰がいたとしたら、今日のこの話を少し足して自分自身に重ねてみてほしいのです。五十嵐純子さんは、そういう生き方を49年間貫きました。それは確かに尊い生き方でした。でもそれが唯一正しい生き方だとは私には思えません。パストーンというお花屋さんが彼女にとっての逃げ場だったように、誰にも自分だけの場所が必要なのだと思います。自分の感情を誰かに話せる場所、推察を許される場所、いつもありがとうと言ってもらえる場所、それがある人は大切にしてください。それがない人は今日から少しだけ作っていってほしい。最後に中村雅俊さんのコメントをもう一度だけ読み返してみてください。俺の人生最大のラッキーは妻と出会ったことでした。この言葉を聞いて皆さんはどう感じましたか？胸が温かくなった方もいるでしょう。でも同時にこんな風に思った方もいるかもしれません。その言葉を生きているうちにもっとたくさん伝えてあげられたらよかったのにと、五十嵐千子さんは夫のその愛情をちゃんと感じていたはずです。でも人間は言葉し直しと伝わらないことがある。感じていても聞けていないことがある。亡くなる2週間前に2人でデートに追った、その日の彼女の笑顔が本物であることを私は願っています。日本に意識し一足は果たされませんでした。真っ赤なセーターで真っ赤な車でドライブする約束は、今日この話を聞いてくださった皆さんに一つだけお願いがあります。もし家に帰ったら、あるいは今電話できる相手がいたら、ほんの一言だけ伝えてみてください。最近元気でもいい。いつもありがとうでもいい。何か見たいものあるでもいい。大げさなことじゃなくていい。ただ、あなたのことを気にかけているということが伝わる一言だけでいい。それをパストンの花のように誰かの胸にそっと置いてきてほしいのです。五十嵐純子さんの物語は、一人の女性の話でありながら、同時にあの時代を生きた多く女性たちの物語でもあります。そしてもしかしたら今この時代を生きている誰かの話でもあるかもしれません。今日も最後まで聞いてくださって本当にありがとうございました。このお話がどなたかの心に何や部がを落とすことができたならとても嬉しいです。もし気に入っていただけたら高評価ボタンを押していただけると励みになります。そして同じように少佐の芸能界に生きた人たちの表に出てこなかった物語をこれからも丁寧に掘り起こしていきたいと思っていますので、チャンネル登録ます。ぜひよろしくお願いします。次回はある
大物俳優の誰にも語られなかった最後の3000巻についてお話しします。生前彼は5つの手紙を書いていました。その手紙は今も封を開けられないまま、誰か引き出しの中に眠っていると言われています。一体何が書かれているのか、そしてなぜ誰も開けることができないのか。次回もどうかお楽しみに。またお会いしましょう。五十嵐純子さんのご冥福を心よりお祈り申し上げます。